Good morning, YouTube. 今日は東医療センター江端先生ですね。今日何ですか？今日は左心耳切除術でいきたいと思います。閉鎖術ではなくて外科的切除術です。はい、お願いします。はい、お願いします。女子大東医療センターの江端です。まず背景ですが、心房細動患者は増加しており、脳卒中リスクを5倍に上昇させるという報告があります。心原性脳梗塞の 90% 以上で左心耳が原因とも言われ、ドアックの復旧もありますが、ワーファリンは未だに広く使われている抗凝固薬であるにもかかわらず、歯石や ANR を保つことは、ちょっと難しいです。ウォッチマンデバイスの大規模スタディに関しても、抗凝固薬、抗血小板薬から離脱できない例も複数認めています。心房細動と左心耳から血栓ができてしまうようですが、左心耳はいらないのでしょうか？近年、ウォッチマンでも閉鎖術や低侵襲で切除術が普及しています。内視鏡使用での左心耳切除術のみを行う施設もあります。この写真が内視鏡的な左心耳切除術の写真です。実際に米国においても左心耳外科的切除術の件数は5年間でおよそ2倍に増加しています。こちらに示すのは内視鏡的手術における利点です。低侵襲で左心耳のサイズを問わない、6万円程度で実施ができるという優れた費用対効果があります。で、実際この写真に示すように、左心耳自体は結構いろんなサイズだったりとか形があって、チキンウィングとかカクタス、ウィンドソック、カリフラワーなど、ちょっと名前が付けられてます。6万円って何の値段よ？この内視鏡的な左心耳切除術のみっていう。だって一応全身麻酔の手術でしょ、6万円しかかかんないの？はい。ちょっとトマソーのこのホームページから。出費量は別ってことかな？そうですかね。はい、まあ、ちょっとすいません、詳しくは。近年の傾向から左心耳はない方が良さそうなんですが、この左心耳外科的切除術に関する報告っていうのが少ないのが現状です。ここで開胸するなら合わせて左心耳は切除してしまった方がいいのかというところが上がってきます。ここで今回ご紹介するのが、一子冠動脈バイパス術における左心耳切除術の短期間予後についての論文です。方法は2010年から2014年のアメリカのデータベースを用いたレトロスペクティブスタディで、患者背景は冠動脈一子バイパス術を受けた心房細動の合併患者です。で、弁膜症手術を受けた群は除外されています。エンドポイントは退院後30日以内の再入院で、セカンダリーとして院内死亡率と脳卒中が設定されました。結果ですが、5年間のうち81万人に CABG が実施されていて、プライマリーエンドポイントは2014年の11月末までがインクルードされていて、セカンダリーは12月末までインクルードされているため、3万人差が出ています。で、それぞれ再入院が2万2755人、左心房切除術が実施されたのが1万7763人でした。特にここの群に対してのお話をさせていただきたいと思います。キャラクテリスティックですが、今までの出血リスクや抗凝固薬の詳細に関しては不明です。色付けをしているのが左心房切除術群で多かったグループとなっていて、年齢が50歳から84歳、メディケアと呼ばれる、これが高齢者に対する保険ですね。そして所得の高い住所に住んでいる群で、より左心耳の切除が実施されています。続きですが、脳卒中リスクとなりうる DM などの疾患に関しては差がなく、大規模病院でより実施される傾向にありました。
さらに左心耳切除術は予定入院患者で多く実施され、 MI などの緊急疾患や IABP 使用下にある重症患者では実施されませんでした。また術後の呼吸不全と急性腎障害は有意差を持って左心耳切除術群で多く認められました。こちらがセントラルイラストレーションですが、院内死亡率は同等で、院内損卒中は減少したものの有意差がつきませんでした。で、再入院リスクが著名に上昇しています。そうなんだ。入院の内訳についてですが、胸部手術が 25% で行われ、急性脳卒中は 5.2%、3% に院内死亡を認めています。30日間の再入院における多変量解析では、高齢になるほどリスクが高まり、肥満や心不全と並んで左心耳切除術がリスク 1.6 倍で独立した因子となっています。また術中アブレーションや CKD で同様のリスクが認められました。ディスカッションですが、ちょっと詳細の記載が見つけられなかったんですけれども、筆者としては院内脳卒中リスクは減少しませんでしたが、脳卒中での再入院を左心耳切除術群では減少させたと述べています。一番大事なやつじゃん。すいません。また左心耳切除術は呼吸不全や急性腎障害の合併が多く、これに対して左心耳の機能が失われたことによる体液負荷、肩の影響と考えています。バイパス術に左心耳切除を追加することで手術時間が延長することや、不完全な閉鎖、出血、心臓損傷などのリスクを伴うことから、現時点ではあまり推奨しないと述べています。また今回の結果のほとんどが左心耳の不完全閉鎖による二次的合併症が原因なんじゃないかと考えているようでした。リミテーションは採血データをはじめとする詳細な情報がないこと、フォロー期間が30日間と短かったことを挙げています。ただ長期予後に関しては、現在 LAAOS3 スタディが進行中で、今後の結果が期待されます。コンクルージョンです。米国における一子冠動脈バイパス術を受けた心房細動患者において、左心耳切除術は30日間の再入院率の上昇と関連していることを示しました。また術後に左心耳のホルモン的血行動態影響への対策をすることで、左心耳切除術の有益性を高める可能性があるということが示されました。それとか以上になります。はい、ありがとうございました。結構衝撃的ですね。じゃあ結論としては、左心耳はやっぱり今のところ必要だっていうことになりますか？なんかいろいろ調べてみたんですけど、この筆者がふわっと言ってる、左心耳のなんかホルモンがどうのっていう話をいろいろ調べたんですけど、うんうん、そもそも左心耳自体が、構造が左心房と違くて、中身はこう筋繊維束があって、収縮拡張能が結構あるっていうことと、左心耳内の BNP の濃度っていうのが一番高かったみたいなんですね。なのでそうなんですよ。そこで結構左心耳自体が、砂防圧をこう調整している役割があるんじゃないか、よくそう言うよね。左心耳内で一番 BNP の濃度が高いってことは、そこから BNP が産生されてるってことかもしれないっていうところで、それでホルモン的な役割を失ってしまったっていう、まあ、表現をまあ、これは大規模な後ろ向きの観察研究ですが、やっぱり一番気になるのは、本当は脳梗塞が減ってくれなくちゃいけないはずだよね。内服薬はどうなったんだっけ？あ、これが全然わかんないんです、詳細が。それがすごく大事な気がするんだけど、ね。太田先生はよく SNS でですね、左心耳を閉鎖して、もう抗凝あ切っちゃって、抗凝固薬は全く飲まなくても全然大丈夫っておっしゃってますけれども、まあ、本当はできたらそれがいいかなとは思うけれども、そもそもスタンドスチルっていうのが現象が止まった時に起きて、それ血栓ができるのは必ずしも
左心耳だけじゃないんじゃないのかな。岩波先生どうですか。一応ですね、文献的には8割から9割が、まあ、心耳にできるというふうには言われていて、うん、まあ、確かに先生がおっしゃる通り 1,2 割はやっぱり心耳以外にも血栓ができてくるので、まあ、抗凝固を本当に完全に切っていいのかっていうのはまだちょっと何とも言えないと思うんですよね。そうだよね。あとはその先生がおっしゃるとおり、抗凝固薬の内服がこれ全く記載がわからないので、まあ、そこもどうなのかっていうことと、あと同調率がどれくらい維持されていたのかっていうのもわからないんで、あ、そこもやっぱり影響してる。もしわかれば、うん。なるほど。そうか。だからちょっと患者さんの詳細の背景がわからないので、差が出なかった理由は、なんとも言えないけれども、じゃあ、岩波先生、やっぱり切った方がいいんじゃないかと思う。あ、飛んじゃって。え？ごめん、聞こえない。大丈夫よ。どうぞ。何？お話しください。音が飛んでるようです。島崎です。聞こえます。はい。岩波先生、音が飛んじゃってるみたいです。聞こえます。あ、聞こえます。で、何？それで、切った方が良さそうってこと？心耳ですか？うん。大塚先生のデータ的には切った方がいいというふうに。まあそうなんだけどさ、これは大塚先生一般的には分からないですね、僕も実際。経験がないです。すごいね、大塚先生、あそこを切るとなんかもう CTR も超ちっちゃくなって、もうサイナスになってもすっごいですみたいなこと言ってるんで、ね、心耳切るだけでサイナスリズムですみたいな。ちょっとよく意味が分からないんだけど。まあ、もちろんあれはポジショントークっていうこともあるのでね、必ずしも。チャンピオンデータ以外はちょっとどうなのか分かんないけど、なるほど。いや、でも衝撃的だな。俺はもう絶対いいもんだと思ってたけど、確かに観察期間は短いけれどもね。でも、その中でも明らかに30日の再入院増えちゃってるからね。再入院の内訳は何だったんだっけ？内訳が、これが左心耳切除術群だけの話じゃないんですよ。そうなんだよね。それも。それの分け方もよく分かんないしね。ちょっとなんかこうバラバラしちゃってるのが。バラバラしてるよね。ただ一応日本のガイドライン上だと、弁膜症オペに左心耳切除を追加するっていうのが、グレード 2A で、バイパス術に合わせての左心耳切除がグレード 2B に設定されてるんですけれども、何を根拠に、なんかESC だと 2A なんですけれども、なんか本法としては 2B とするっていう記載があって、そこに、なんか記載の根拠が書いてないんですけど、一応記載としては出血リスクが著しく高くて抗凝固薬が飲めない人と、抗凝固薬でも側栓症を繰り返す人には検討してもいいんじゃないかっていう記載があるので、まあ、誰しも彼氏も取るっていう選択肢は、まあ、現状としては進められないのかなと思います。ちなみにさ、お腹を開けたときは、その注水を取ってきちゃいましょうっていうのは標準的な術式になってんの？いや、なってないです。私も思いました。これ、弁膜症のオペが外れてるのは、ノンバルブラーの AF っていうのに限定したってことでいいの？そういうことです。はい。はい、なんかありますか？これ、手術時間は書いてない。誰？あ、どうぞ。はい。はい、小暮先生、どうぞ。すみません。これ、手術時間の内訳は書いてないんですよね。手術時間書いてなかったです。なんかアペンディクスはなくて、なんかアペンディクスがあればもうちょっと面白いこと書いてあるかなと思ったんですけど、なんか全然リンクがなくて、ちょっと多分まだ解析中なのかなと思ったんですけど。手術時間は何か影響する？あ、いや、この再入院は手術時間とかによるのかなって思ったので。あ、やっぱり手術時間長くなればそれだけ侵襲も大きくなるの で、 確かに。で、一般的に左心耳切除ってどのぐらいの時間でできるんですかね？オペ時間に関してはすいません、ちょっと分かんないんですけど、この内視鏡的なところに関してはだいたい1時間2時間でできるっていうのを書いてありました。うん、1時間2時間かかるんだ。でももうなんか胸開けちゃってれば追加でやるのはそんなに時間かかんないんじゃないの？ピッてやるだけでしょ。ピッピッて。ですよね。そうだよ、ね。しかも。ただ結局その不完全性が。ですよね、ごめん。一人ずつお願いします。すいません。小暮先生どうぞ。オフポンプですよね、基本的に。
追加するとしたら、うん、うん、ポンポンプだと問題ある？いやいや、CABG 次第だとは思うんですけど、うん、はいはい、その左心耳閉鎖するためにオンポンプにすることはないですよね。ああ、そういう意味ね。ああ、はいはいはい。うん。そうだね。そうですね。はい、正弘先生。ああ、すいません。はい。これも僕も気になって読んでたんですけど。あ、そうなんだ。なんかそうですね。結構心耳自体がこう発生した論文で、日本で出している論文で確かに BNP の賛成っていうのと、結構拡張能が強いので。サボアゾをきっちり上がるのをこう、うん、干渉してくれるっていう機能があるみたいな話を確かに読んでいて、うんうん、にしてもなんかあんまりこうイベントがこうそれと関係なさそうな話ですし、ね、うん、やっぱりリミテーションが全てかなと思っていて、やっぱり長期の側線リスクに関して全くこれで評価できないので、うん、基本的には僕は切った方がいいんじゃないかなと思ってますけどそうなんだ、ね、やっぱり9割下げるんだと仮にすると、やっぱり出血リスクとの兼ね合いで飲まなくて済むなら、うん、それと思うんですけどね。なるほどなるほどね、うん、安倍先生、はい、いいですか、ちょっとこのリミテーションにも書いてあるんですけど、後ろ向きなんでやっぱりオペするときにパフかパージステントとかパーマネントで多分切るかどうかの基準って結構変わってんじゃないかなと思って、やっぱオペするときに AF 続いてる人って、でサボすげえ大きい人とかってやっぱちょっと切っときましょうって気持ち結構働くと思うんですけどそういう多分バイアスが結構あって、切った側で術後の再入院多いんじゃないかなっていうのがあるんで、多分大変種類これ多分分かってないんで大変量にも入れられてないと思うんですけど、ちょっとそこの影響もありそうかなと思ったりもします。コメントね。たださ、これさ、例えば、まあ、その軽食やって偶発的にさ、左心時代に血栓がある症例は多分切ってないよね。そうなると、左心時、切除しなかったグループはハイリスクになるはずじゃない？そうだね。そうですね。イベントハイリスクになるはずなのに、両群で差がついてない可能性があるよね。シーン1個聞いていいですか？どうぞ、柴橋先生。30日でアウトガム見てるんですけど、そもそもこの玉とかでやってる切除術の時は工業庫ってどれぐらいできるんですか？30日でそもそも効果出るのかなと思った。この玉かどうかわかんないんですけど、大塚先生のところはもう翌日からすぐ切っちゃっても大丈夫だったぐらいの論文も出して、もう、まあ、内服の内訳はわからないけど、切除術をしたら一般的には翌日には切っている。外科的切除術群がどうしたかっていうのがちょっとわかんないんですけど、内視鏡とかで今やってる人たちっていうのは、まあ、全員が全員じゃないと思うんですけれども、早ければ翌日から切って何もない大丈夫でしたっていう報告も上がってるぐらいで、かつ内視鏡とかの方が内皮がなんか閉じるのが早いみたいなことを言ってるので、ウォッチマンとかよりもなんか早く抗凝固薬が離脱できるっていうような記載がある人もいました。まあ、とにかくウォッチマンに対するもう敵対意識がすごいからね、うん、もう一個だけ聞くんですけど、バイパスプラス LA 切除でしたけど、サボ切開が加わっちゃうんですけど、はい、だったらサボ切開をもともとするかもしれない MVR に決めた方がなんかこうより ないんじゃないか、それにプラスすることないですか？あ、いいの？もちろん。ごめん、何て言えばいいんだろう。あ、分かる分かる分かる。うん、だから これでは、このスタディでは、バルブラ外して、はいはい、バイパスプラスあれだけど、本当は意味があるのは MVR プラス左心切除なんじゃないかっていう質問だよね。サボ切開しちゃって別に本当にただ取るだけになるんじゃないかなと思ったんですけど、うん、柴田先生の質問はですね、ちょっと的外れです。はい、ありがとうございますただ意味があるかもしれません。英語が答えられるはずはないということですね。高橋先生どうぞ。高田先生どうぞ。はい、高田です。バイパス一種の
これも詳細は分からないんですよね。配線紙につないだか LED つないだか。そうなんです。どこにやったかっていうのが一番肝心かなと思って。ほとんど LED だろ、そりゃ。配線紙って胸開けないだろ。それ実験的だよ、すごくね。あ、まあ、LED、そうですね。わかりました。まあ、ちょっと配線紙とかだと、写真時が結構近いので、いろいろ合併症とかも増えるかなって想像だけですけど。でも、それはまあ、院内イベントになるわな、多分な。ああ、そうですね。松山先生、どうぞ。あの、タマソーにいたときに、うん、あのそうじゃん、タマソーじゃん、うん、あのやっぱりもうほぼ切ってますね、あの手術して、すぐ切っていってで、ただあの、入院期間中に造影 CT を撮ってるんですよ、うん、で、造影 CT を撮っていて、で、そこで実は砂防内の血栓が残る人がまれにたまにいるみたいなんですよね。どういうこと？あの術後に、その特にその切開線とか、うん、切開線というか、まあ閉鎖線というかですね、うんうんうん、こんなに血栓ができてる人がやっぱりいるらしくて。そんな CT で見えんだ、はっきりと。あ、結構見えることがありますね。なるほど。で、そういう人は、やっぱりその血栓素因とか、そういうその血行動態以外の問題があるんじゃないかっていう話を、あの下の先生はされていて、あ、そういう人は続けることもあるみたいなんですけど、はい、ね、そういうことか。ただ、うん、大塚先生はそれでも切りたがるって言ってました工業公約が嫌いなんだね。そうなんですね、うん、だからまあ基本的にはもう原則切っていて、そういう CT フォローであった人だけちょっと検討するっていう感じになってるみたいです、うんうん、じゃあまあルーチンでその退院前に CT フォローはして、それを見るっていう形になってるのかな。そうですね。あ、それそれいいね。あ、いや、非常に素晴らしい。いや、興味深かったですね。はい。他なければいいかな。え、最後に1個だけいいですか。どうぞどうぞ。なんか最近また新しいデバイスが出てきてですね。ほうほう。皆さんご存知だったらちょっと恥ずかしいんですけど、なんか挟み込むアトリクリップっていう写真時を挟んで、あ、え？いや、わかんない。ハサミ取るやつがあって、それはあの 98% ぐらいであの閉鎖できたっていう、その不完全閉鎖しないで写真時を取れたよっていう、うん、なんか新しいデバイスも出てきていて、それも今強化手術的用のものってことかな。そうですね。そうだよね、うん、そういうのも今ちょっと出てきているっていうことも。なるほど。ちょっとあげたいなと思ったので。あはは、わかりました。もう大塚先生はもう古い世代だっていうことね。はい、ことですかね。はい、わかりました。ありがとうございます。はい、写真時と撮るべきか撮らないべきかということが、まあ、今回のタイトルになりそうでございます。では、明日はない。明後日誰ですか？僕です。何？P2I12 受容体阻害薬の新しいやつについて。ぶれない、ぶれない心、いいですね。はい。じゃあ、今日もコロナに気をつけていってらっしゃい。